まったく、なんだこのおもちゃの山は。前会長はこの部屋を私室だとでも思っていたのか。これではいくら掃除をしても片付かないぞ。ああ、すまない。つい愚痴が出てしまった。それにしてもサイドゼロの連中も友達がいがない。まさか途中で帰ってしまうとはな。生徒会が変われば学園の方向性も変わる。それはかなりの大仕事なんだ。現に前会長の時も大変だった。だからこそここの片付けくらいは最初に済ませておきたかったのだが、言っても始まらんな。早く片付けてしまおう。はあ、ようやく人心地ついたか。さすがに今日これ以上は無理だな。日が傾いてきた。今まで多くのことをお前たちに押し付けていた。それを少しでも取り返したくてな。まあ今日のところは帰ろう。バトルシステムのスイッチに手がかかってしまったか。ああ。せっかくだ。帰る前に一つミッションをやって帰らないか。うん、やろう。そうしよう。そうと決まれば内容はいつもと同じで構わないか。では、それでだな。このミッションが終わったら伝えたいことがある。頼むから逃げるなよ。回ってきたよ。このまま回収するぞ。
クエスト開始だ。さあ、お前ならここからどう思う？さすがだな。やれるときにやれることをするのが本当の決心。いや、ガンプラビルダーというもの。クエストクリア。次のクエストもこの調子でいくぞ。この程度のクエスト造作もないな。次に行こう。これがこの機体の真の力だ。遅い。地獄で悪魔がお待ちかねだ。そこだ。この程度のクエスト造作もないな。次に行こう。クエスト開始だ。さあ、お前ならここからどう動く。クエスト開始だ。お前ならここからどう動く。楽しかったな。お前と一緒にいるとどうしてだろうな、何でもないことが楽しく思えてくる。思えばお前とはよくこうしてミッションをこなしたな。お前には本当に感謝している。ユイのことも生徒会のことも全てだ。私はその口下手なのでな、こうして戦場を共にしなければなかなか心の内が出てこないのだ。それで、ああ、話があると言ったな。ユイのこともある手前、思うところもないではないが、私はこういうことに遠慮する性分ではなくてな。心して聞け。どうやら私はお前のことが好きらしい。ちなみにこの好きというのはだな、仲間としての好きではなく異性としてのそれだ。分かっているとは思うが、何をほうけている。女が勇気を出して告白したんだぞ。何かこう反応はないのか。いや待て、今はいい。そう、今度、返事は今度聞こう。我ながら拙速だった。 だからもう今日は帰って。せめて何か言ってから実行しろ。すまない、今日は帰ってもいいか。恥ずかしくて死にそうだ。
長、聞いているのか生徒会長。まったく、鳴り物入りで生徒会長に当選したというのに、いつもいつも仕事をためて補佐する私の立場にもなってほしいものだな。ダメに決まっているだろう。そうやって後へ後へと先延ばしにして、結局最後に慌てる羽目になるのだ。とにかくこの書類は今日中に目を通してもらいたい。前会長の敷いたランキング制の改定案だそうだ。この学園から再び笑顔を奪ってはならない。それは現生徒会の至上命題なのだからな。なんだその目は。バトルがしたい？遊びたい？今はダメだ。仕事をしろ仕事を。まあ、もう少ししたら生徒たちもほとんど帰る。その後でならいくらでも付き合うからな。なのでもう少しだけ頑張るように。いいな。私たちの理想の学園はこうした日々の努力から生まれるものなのだからな。大丈夫、何も心配するな。たとえどんなことがあろうと、私はずっとお前の隣にいるのだから。